コフラミンゴは、フラミンゴメフラミンゴ科に分類される鳥類の一種で、ある。別名小型フラミンゴとも呼ばれる。本種を別属、小型フラミンゴ族ファニーコネスとして扱う説もある。アフリカの第一交体あたりを起源とし、パキスタンからインドの北西部にまで分布している。南ヨーロッパでは、ごく稀な名鳥として、スペインで観察された記録がある。また、 飼育中に逃亡した個体と考えられる記録が各地である。生息数の最も多いアフリカでは、コフラミンゴは主にタンザニア北部のナトロン湖で繁殖する。全長80から90センチメートル。フラミンゴ類の中では最も小さい種である。羽の色はほとんどがピンクがかった白色である。オオフラミンゴとこの種の明らかな違いは、コフラミンゴの方が 口しの黒い部分が多いことである。両方の種でオスとメスの大きさがかなり違うため大きさでは見分けられない。湖や沿岸の干潟などに生息する。最も数の多いフラミンゴで、その数はおよそ200万羽にも達すると見られている。ファニーコネス、マイナー他のフラミンゴと同様に、コフラミンゴも白亜の卵を泥を盛り上げて作った巣の上に一度に1個だけ産む。 放卵期間は約28日で私有共同で放卵する。卵から帰ったヒナはすぐに幼鳥の群れに加わり、その数は時に数百羽や数千羽を超える。この群れは数匹の成長に守られ、20マイルもの旅をする。餌は種としてアルカリコで育つ卵巣スピルリーナである。これが羽毛のピンク色の元となる。 長い口しは小さな餌をより分けるのに役立っている。1970年代には約600万は生息していたと推定されるが、開発による生息地の破壊、水質汚染などにより生息数は減少している。東アフリカの2つの湖、ナクルコとボゴリアコの近年のコフラミンゴの数は、重金属汚染の影響を受けていると考えられている。 国際連合環境計画での取り決めにより保護されている渡り鳥の一種である。バードリフ・インターナショナル2006ファニー・コプター・スマイナー・イン・ IUCN2007-2007 IUCN レッドリスト・オブ・セレット・オン・ド・スピーシーズダウンド・ダド・オン29ディセンバー2007ありがとうございます。